はい、カフェ&キッチン向井マスターのやりたいことをやっていこう。今回もよろしくお願いいたします。はい、今回の動画はですね、11月の6日の日曜日、東京競馬場で行われるアルゼンチン共和国杯の本命発表と改名、あと、阪神の宮古ステークスの本命の発表をしたいと思います。先週からちょっとね、スタイルを変えまして、もうね、土曜日の動画で本命発表させていただいて、まあ皆さんのね、馬券の参考になればいいなとは思って、まあ今回、先週から動画作らさせていただいております。まあ先週もね、本命ダノンベルーガにさせていただいて、まあ見事に3着になり、まあ馬券内に入っていただいたので、まあ出足は好調かなとは思っております。まあまあ、ワイドだけだったんですけども、まあ、僕もね取らさせていただいたので、まあ、今週はねぜひ2着までに入っていただいて、馬連ワイド、まあ、その他もろもろの馬券の参考になればいいなとは思っておりますので、今回もよろしくお願いいたします。まあ、最後までねご視聴いただければと思います。で、まずねもうさっといっちゃいましょう。アルゼンチン共和国杯、まあ今回ね結構メンバーがね、本命するの難しいレースですよね。やっぱこの G1 の間にやるレースですけれども、まあ、アルゼンチン共和国杯勝ってからね、G1 勝った馬っていうのもねただいますので、まあちょっとね舐めてかかっちゃいけないレースなのかなとは思っております。で、私の本命なんですけども、こんな感じです。3枠6番のキラーアビリティにさせていただきました。キラーアビリティです。まあもう G1 まではあるんですけども、まあ春がねちょっとね結果が不甲斐ない結果だったんですけども、まあ夏休みを入れて、まあ、今回復帰戦なんですけども、まあ今年のね3歳馬かなりレベルが高いなと僕は思っておりまして、まあ、先週の天皇賞に関して言えばそうですし、まあ、先週イクイノックスが1着で、ダノンベルが3着になってますし、先日行われたねジャパンブリーダーズカップ、こちらもねレディスクラシックの方が3歳馬ワンツー、バレデラルナとグランブリッジでワンツー決着だったし、クラシックに関してはクラウンブライドとペイシャイスが2着3着に入ると、まあ、コバと混じっても遜色ないレースをしてますし、その前の週にフジステークスでセリフォスが勝ち上がってますし、まあ、さらに、遡るとスプリンターズステークスでもねウィン・マーベルが2着に来てると。だから今年の3歳馬のレベルはね、まあ例年よりは高いんじゃないかなとは思ってまして、そうなったら、もうね2歳で G1 を勝ってるこの馬であれば、ここのレースに入っても遜色はないかなとは思っております。まあ、今年の3歳馬はレベルが高いで、なおかつね、まあ、2歳 G1 だからハンデがねそんな重くは課せられないんですけども、まあ、G1 までもハンデ55キロっていうのはねかなり魅力的かなとは思っております。テオロイヤルとかが 57.5 キロ、まあ、ヒートンビート57キロと、まあ、金量差がね2キロか 2.5 キロぐらい、有力馬とは差がついてるので、これはワンチャン、ね、馬券内あってもいいなとは思っております。で、まあ、先ほども言いましたけどもね、まあ、夏に休んだことによって体調はねぐんと良くなって、まあ、調教もね抜群の動きをしてますので、まあ、体調はね良くなってきてるのかなと思ってます。この馬もね、去年の暮れホープフルステークス買ってますので、やっぱ寒くなってきてるこの時期がいいのかなとは思ってますので、ここからね、有馬記念に向かうのかジャパンカップに向かうのかちょっと分かりませんけども、まあここでいいレースをしてくれるんじゃないかなと思っております。で、馬連なんですけども、馬連で買い目なんですけども、ちょっとねまだ今金曜日の時点なんでね、まあ、こんな感じをおすすめとさせていただいておりまして、まあキラービリティから、3枠5番のテオロイヤル、4枠7番ブレイクアップ、4枠8番カントルで、5枠の10番ダンディズムで、8枠の16番ヒートンビートの5頭推奨させていただいております。で、あと阪神宮古ステークスなんですけども、こちらもちょっと3歳馬からまたね狙ってみたいと思っております。
阪神の宮古ステークスはね、8番、4枠8番のハピーさせていただきました。このまま僕ね、レパードステークスでも本命させていただいたんですけども、レパードステークスはまあ3着だったんですけども、その後ね、前走コバと混じってシリウスステークス2着できてますので、このままね、もうコバとのレースはもう経験済みなので、まあコバとの実力の差ってものがそんなにないのかなとは思っております。で、まあね、ここ1頭オメガパフュームがね全然抜けてる、人気になるとは思いますけどもね、まあまあ若さでね、なんとかここはね行ってくれればいいなとは思っております。まあここから、当日ねどんな買い方になるのかは分かんないんですけども、まあハピーを本命に押させていただきたいと思います。まあこんな感じで、アルゼンチン共和国杯宮古ステークスの本命発表買い目紹介させていただきました。はい、ということでカフェ&キッチン向かいマスターのやりたいことをやっていこう、11月の6日日曜日、東京競馬場で行われるアルゼンチン共和国杯、阪神競馬場で行われる宮古ステークスの本命発表、そして買い目の紹介をさせていただきました。まあ、ここまで、発表させていただいたんですけれども、実際僕は、もしかしたら当日馬券が買えないかもしれません。まあ、理由はねこれがないんですよねちょっと本当にね、もう今回はね、ちょっとね、マジで資金がない可能性があるので、もしかしたら馬券を買わないかもしれないので、まあ粗品さんではないですけどね、まあ買わなかったら来るっていう定義があるのか、でもまあ僕の場合はね、買わなくても来ない可能性もありますのでね、まああくまでね、この僕の言ってることは馬券の参考程度に留めていただければいいなと思っております。まあこんな感じでね、僕は週末に、日曜日の重賞 G1 の本命と買い目の紹介をさせていただいてまして、日曜日に実際馬券を買う実践編とさせていただいております。で、最近はねちょっと集中の動画はねちょっとお休みさせていただいてるんですけども、ショート動画の方をちょっと上げさせていただいて、今回はね、ジャパンブリーダーズカップのスネマも紹介させていただいたし、多分本日3時前には多分土曜重賞のおすすめ馬上げさせていただいていると思います。ショート動画はね、その当日のレースのおすすめ馬紹介させていただいていますので、そちらの方も、馬券の参考になればいいなと思ってますので、ぜひぜひ、ご視聴いただければいいなと思っております。まあ、こんな感じでね、僕は競馬に関することを動画に上げてまして、まあ、競馬の盛り上げの一助になればいいなと思っておりますので、競馬好きの方、競馬初心者の方、競馬を始めてみたい方、こういった動画面白いなと思ってくださる方、何でも構いません。もうよければ、チャンネル登録と高評価、チャンネル登録だけでも構いません、ぜひぜひよろしくお願いいたします。で、まあ、皆さんのね、おすすめ馬、褒め馬、もしよければね、コメント欄にでも書いていただけると、まあ、僕の馬券の参考にもなると思いますので、そちらの方もぜひぜひよろしくお願いいたします。はい、こんな感じでね、今回の動画は以上とさせていただきます。最後までご視聴の方ありがとうございました。次はね、ちょっと買うかどうかわかりませんけれども、アルゼンチン共和国杯ミヤコステークスの、馬券の実践編になりますので、そちらの方も、ね、するかどうかのね、どうなってるか、その辺も楽しみにしていただければいいと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。